この辺から今、この辺来てるよな。ずーっと向こうからこっち側に来てるから、離れていってるかな。ないな。離れたな。なんか離れた。あ、石田さん帰ってきたよ。俺はもうだいぶなかったな。あ、もう離れていったみたいな。もう先へ、音が離れていったからさ。